パリ夜の10時でした。滝川クリステルがお送りしています J-WAVE 日本エクスプレスサウージサダジ。それではここでパリからのカルチャートピック、アシペイフランスとのコラボレーションでお送りします。以前このコーナーで自転車のレンタルシステムベリブについてご紹介しましたが、それに続いて昨年の秋からオートリブと呼ばれる電気自動車のレンタルシステムがスタートして人気を集めています。これはですね、パリ市が運営するシステムで、現在市内のおよそ250カ所に無人のレンタルステーションがオープンしているんですね。使用のための登録料は15ヶ月で180ユーロ。一月単位で登録すると15ユーロ、日本円にしておよそ1600円。そして使用料は30分単位で7ユーロ、800円弱ということで、かなりお得なんですよね。また10ユーロで1日券を買って30分ごとに使用料を払うというシステムもありまして、国際運転免許証を持っていれば外国人の観光客も利用可能だということなんですね。そして車で行った先のレンタルステーションに空きがあればそこで乗り捨てて使用を終えることもできると。こういうふうに今までの自転車のレンタルシステムベリブについて、今度は全く同じようなシステムで車に今こうシフトしているというか、そういうのも増えたわけなんですよね。よくなんでしょう、ドイツとかでカーシェアリングとか今結構盛んだと思うんですが、あちらのカーシェアリングはまだこう駐車場とかそういう場所っていうところに止めてあるのをシェアするんですけど、これは本当に街中の道路沿いの本当自転車のと同じ感じなので、だから本当に気楽に乗ってそのまま乗り捨てるというか、そのステーションに乗り捨てるっていう、そういう使い方ができるというので、これが本当にうまくね浸透していけば、観光客にとってもまた地元の人たちにとっても、かなりいいですよね。天気が悪い日、自転車に乗れない時とかは、車に乗るとか、とにかく環境にもいいですし、皆さんにとっては便利なものになっていくんでしょうかね。まだ始まったばっかりで12月から本格的に始まったということで、どのような反響がこれからあるのか楽しみですよね。便利で環境にも優しいパリの電気自動車のレンタルシステムオートリブ、今年中にステーションの数を1100カ所まで増やす予定だということです。